よー火山天皇という方はなんともセンチメンタルの方でございましてな、感情の振れ幅が人よりも大きいと言いましょうか。ある高貴殿の女房に恋をなさってそのままお子を孕ませたのですが、その出産の際に母子ともども死産になってしまってな。それは本当に悲しいことなのでございますが、悲しみのあまり火山天皇は出家をするとまでおっしゃった。まあおそらくは感情の赴くままに口走ったのことでございましょう。しかし藤原道真という男、彼は賢かった。そのことは俺が権力を握るチャンスと見て天皇に近づき、出家の日程をセッティングし、天皇がためられなかついにその日が来たのでございました。月の明るい晩であった。天皇の寝室の少し北にある富士壺の上のところの小さなとこから道真と天皇は皇居を抜け出したのですが、何分月が明るうてこの光で誰かに見られてしまうのではないかなどと天皇は心配をなさっている。そうすると道真は、だからといってこの計画を中止にするのは不可能でございますよ。何分三種の神器はもう次期天皇にお渡りになったのでございますので、はっはっは、それもこれも全て計画がすんなりと実行されるように道真殿が準備なさったことで、いやはや彼は本当に頭の良いお方でありますな。そうこうしているうちに月に一片の村子もかかり、辺りは少し雲になりました。天皇はそれを見て、ああ私の出家は今まさに遂行されようとしているなどと感慨深くおっしゃっている。そのまま道真に連れられてしばらく歩いていたのですが、亡くなった女房の手紙を部屋に置き忘れたのを思い出して、天皇は今一度皇居に戻りたいとおっしゃった。そうすると道真は、どうしてあなたはそのようなことをしようとするのだ。今この機会を逃してしまったら一生このような機会は訪れないだろうになどと叱るような嘆くような口調でそのまま泣き出してしまわれた。さすがに天皇もこれは無理だと道真の言う通りにしたのでございました。お気づきかと思いますが、この時の道真明らかに嘘泣きでございましょう。しかしどうやら火山天皇はそれに気づかれることはなかったようで、月が辺りを柔らかに照らすその夜、道真と天皇は皇居のすぐ隣を走る鼓門通りを東の方向へずっと進み続けたのでございますが、その道中にはかの有名な安倍晴明のお屋敷がございました。もうその自分は真夜中でございましたが、静まり返った部屋の中で晴明は閉じていた目をパッと見開き、手を打ち鳴らし、ことはすでに起きてしまった。天皇が退位なさるぞ。早く宮中に申し上げねば。車の用意をしろとおっしゃったのです。この声がちょうど火山天皇に聞こえたなんて話もありますが、もしそうであればとても悲しいことでございますな。にわかに空をかき曇り、辺り一面がうつうつとした気配に包まれたちょうどその頃、火山天皇ご一行はついに目当ての寺に到着したのでございました。道真殿はそうするとすぐ、少しお時間をくだされ。出家前の最後の姿を父上に見せたいのです。ご安心ください。すぐに戻りますから。何をおっしゃられる。さすがに火山天皇もこれはおかしいとお気づきになって、すがるような声で、私を騙したのですかなど懇願とも非難ともつかないような言葉をひたすらに繰り返すのでございました。しばらくして道真の父がよこした護衛の者たちが遅れてやってきて、万が一道真殿に強引なことを要求するのでしたら、それ相応の覚悟というものが必要ですよなどとドスの効いた低音で含まれるのでございましたので、天皇はもうどうすることもできず、ただおろおろと周囲を見回すばかりでございました。時は流れ、ただの一介の坊主となってしまわれた火山天皇は広い寺の中で静かで長すぎる余生を過ごすのでございました。狐が空を飛ぶ、大名に風が吹く、誰かの声がしてふと目を覚ますのです。何千何百の
子たちが月夜に誘われてさざめき合うのです。二度と見ない景色だけが記憶の中浮かぶのです。お山に雲かかり9月の雨が降る雄花が相揺れど夜道は暗いまま月はいつも青く光それを僕は眺めていました。二度と見ない景色だけが記憶の中浮かぶのです。いつも青く光それを僕は眺めていました。葉が暮れ空の下薄明かりが見える移ろう村雲が形を変えている